皆さん、こんにちは。グレイスカウンセリング心理カウンセラーの金尾美穂です。いかがお過ごしでしたか？母の愛は海よりも深いと聞いて、皆さんはどう感じるんでしょうか？確かに、と思う方は、きっと幸せな子供時代を過ごされたんだと思います。母性本能という言葉がありますよね。生まれてきた我が子を見て愛情が溢れた。こんな話を時々聞きます。でも本当に全ての女性は我が子を産むと母性本能にスイッチが入り、無償の愛を持てるようになるんでしょうか？残念ながら答えはノーのようです。もし母性愛が本能だとしたら、生まれたての赤ちゃんがコインロッカーで発見されるようなことは起こらないからです。自分より弱い赤ちゃんを目の当たりにして守らなくちゃと思うことは確かにあるかもしれません。でもそれはもともとその人の中にあった愛が引き出されたんです。たとえ我が子であっても愛するかどうかはその人の人間性だからです。一見愛があるようでも、実は自己中心な母親に育てられたために、大人になった後も苦しむ人は少なくありません。そんな時はどうしたらいいんでしょうか？自分の家に泥棒が入った時に、もうこのことは忘れようと思いますといきなり言う人っていませんよね。まず警察を呼んで、どこからどんなふうに泥棒が入り、どんな被害があったのか、何が盗まれたのかをはっきりとさせます。それは愛のない親に育てられた場合も同じなんです。愛されずに育った人は、自分の生きづらさは自分の責任、自分のせいと思っている人が多いようです。だから、どんなふうにあなたの人生に母親が侵入し、あなたを支配してきたのかをはっきりさせる必要があるんです。そして、母の思い通りに生きるしかなく、自分の人生を生きてこられなかったことを悲しむ必要があるんです。あなたの母親が、恐れや不安や虚しさなど、自分の問題に向き合う代わりに、あなたを利用し、あなたの人生に侵入したこと、そういうことに十分に怒り、悲しんでからそれを手放すんです。すべての子供は親に愛されて育つ権利があるのに、そうではなかったことに腹を立てて悲しむのは当然のことなんです。許すことと和解することも別です。許すというのは、起こった出来事をはっきりさせた後に、これからはもう過去に縛られて生きないという宣言、自分を幸せにしていくという決心のために必要なことです。かといって、自分の家に入った泥棒をわざわざ家に呼び入れる必要はないですよね。もし泥棒と仲良くやっていこうとするのであれば、まずその泥棒が自分がしたことを心から反省して生き方を変えることが必要です。それは親子でも同じなんです。あなたを大切にしてこなかったことを母親が心から認めて、その生き方を変えるのであれば、もう一度心を開く。それがあなたがあなたを大切にするということなんです。今日の話、皆さんはどう思いましたか？愛されなかったことで、あなたが感じている生きづらさの中にも幸せの種は入っています。悩みは、あなたやあなたの家族がもっともっと幸せになるための贈り物。大丈夫、あなたにもできます。では、